アメリカンビーフで美味しいおうちご飯。今日はアメリカンビーフとじゃがいもの重ね蒸しを作っていきたいと思います。アメリカンビーフを使ってレンジで手軽にできるおかずです。薄切りにしたじゃがいもにオイスターソースで味をつけたアメリカンビーフを重ねてレンジで7分蒸すだけで完成です。ホクホクのじゃがいもにジューシーでこっくりとした味わいの甘辛味が絡んでとっても美味しいです。すごく食欲がそそられます。ぜひ忙しい日の献立にお役立てください。今日はアメリカンビーフの切り落としバラ肉を使用します。油を使わずに仕上げるのでジューシーなバラ肉がぴったりです。他の材料はこちらです。皮をむいたじゃがいもを切っていきます。切ったものから水にさらしましょう。アメリカンビーフに調味料を入れて混ぜていきます。切ったじゃがいもと味をつけたアメリカンビーフを重ねて盛っていきます。ふんわりとラップをかぶせます。それでは600ワットの電子レンジで7分加熱していきます。レンジで加熱している間に仕上げの万能ネギを小口切りにしていきます。それでは蒸し上がったこちらに仕上げの万能ネギを散らして仕上げていきます。他の野菜でも美味しく作れます。今日はかぼちゃでも作ってみます。完成です。美味しそうだと思ったらグッドボタンを押してください。チャンネル登録もよろしくお願いします。